出番だ。 ソルジャーがなんだってうちらの仲間になるの？その人キャリアを捨てるわけ？名前なんだっけ？元ソルジャーだとよ。名前はクラウドストライフ。武装路線で行くとなればプロフェッショナルの参加は不可欠だ。俺は歓迎するね。<笑>勝手に仲間にするな。仕事が終われば他人だ。 臭いやつか。クラウドさん頼っていいっすよね。始まった。まず顔基本でしょ。どうせ俺は基本がなっちゃいない。っていうか出場種目が違う。もういい、それ以上言うな。例えるなら。例えるな。ただの金目当てならここまで来ないっすよね。クラウドさんだって星の未来を思う気持ちは俺たちと興味ないね。 食事だ。先に片付け。
当然の結果だ。クラウドさん、リフトで上に待ってるっすよ。任せた。相手にならず。泣く子の腕さえひねるソルジャーといや、シンラの番犬。魔鋼炉は初めてじゃねえんだろ。俺を魔鋼だまりのブリッジまで案内してくれ。教えたくねえってか。シンラに未練たらありじゃねえか。中堅スタンプかよ。拒否したって意味ねえぞ。もともとお前抜きで立てた作戦だ。魔鋼炉は建造された時期によって構造が違う。この形式は初めてだが、なんとかなるだろう。待ってて、今ビックスが扉を開けるから。ちゃんと案内しろよ。せかすなよ。おい、ロック解除。誰だ、閉めろ。観念しろ。こっちのセリフだ。相手行くぞ。その声響く。集中しろ。後ろは任せてくれ。
パスコードの情報は分派の同士が手に入れたの。あ、分派はこっちか。活動方針で揉めちゃって。はい、ロック解除。気張っていけ。おい、ジェシーを待たせるな。エレベーター下に行っちゃってる。そこのボタン押して。ティファの知り合いでしょ。好奇心むき出しで聞くけど、どんな知り合い？俺たちは。おっと。このネズミどもはアバランチを名乗っているようです。とはいえ、かつてプレジデントの命を付け狙ったあのアバランチとの関係は不明。現在調査中ゆえ、今少しのご猶予。てめえが飯食ってる時、眠りこけてる時も、このバカでかいポンプが魔鋼をガンガン吸い上げるわけだ。休みなく容赦なくよ。お前、魔鋼の正体を知ってるか？魔鋼はこの星の血だ。俺たちの体を流れる真っ赤な血と同じ。ってことは、このまま吸い続けたらどうなるよ。星の悲鳴が聞こえねえか、クラウドさんよ。あんたには聞こえるのか？おうよ。医者に行け。うん。あ？てめえ！星の未来より5秒後の自分を心配するんだな。あんたの悲鳴なんてゾッとする。こっからは慎重に行く。少しでもおかしな動きをしやがったら容赦しねえ。中距離連射型の警備兵器ね。クラウドの剣じゃ苦戦は必至。うるさくても我慢してね。がっかりさせるなよ。とっておきだ。
顔しやがって。クラウド、あそこ見て。警備システム稼働中だ。情熱的な眼差しだと思わない？見つかったらやけどじゃ済まないよ。どう進めばいいか知ってるよね。レーザーは一定間隔で命中する。消えたタイミングを狙って進む。さすが。じゃあまず私から。スリルが大好物なの。おい、その綺麗な目にしっかり焼き付けてね。スイーパーヘマしたらお掃除されちゃうかも。その前にスクラップにしてやるさ。フッ、ただの弟子くんだろ。攻撃力防御力ともにけなしなさい。なめてかかる。あとはあんた、魔法の方が効くはずだ。隙間や敵を敵に。やっ、沈め。はっ、フッ、はぁ、貫く。気を止める。畳みかけろ。
階級とは別にランクがあって。いくつって聞いたら年じゃねえのか。普通はよ。おっと失礼。ソルジャーさんは普通のはずねえよな。はいはい、ファーストね。いっちゃいかな。覚えとくぜ。ここが魔航路の中心。あそこに爆弾を仕掛けるの。ここから降りるよ。近いぞ近いぞ。魔航で見せ返るぜ。おじけづいたか。やるか。7年の夢が叶う喜びだ。ここを降りたら有利。エスコートはここでおしまい。出しゃばっちゃった。遠慮はしない。攻めるぞ。連携しよう。俺の見せ場だ。狙うぜ。どうだ。頑張る。そこまで見えね。落ちたら星の中か。すぐに魔航路が吸い上げるさ。落ち着いていけ。おう、引っ込んどけ。邪魔見やがれ。よっしゃ、終わりだ。騒ぐほどじゃない。さて、シンナが送り込んできた犬じゃないってことを証明してもらおうか。爆弾はお前がセットするんだ。ティファの連れってだけじゃ信用できねえ。仲間になりてえなら。何度も言わせるな。俺は雇われただけだ。だったら黙ってやれよ。問題ない。タイマーはどうする？お前が決めろ。はっ！ビビりやがって。攻めろ。よし。
く仕上げだ。頼む、俺の見せ場だ。この野郎出ろ。期待してるぜ。気をつけろ。どうすりゃいいんだ。直撃したらただじゃ済まない。鉄骨に身を隠せ。完全注意。攻めるぞ。
あのサソリにくれてやる。急げ、脱出だ。ベッジが逃げ道を確保してる。全力で戻れ。
黙って登れ、その方が楽だ。そうか、でダメ、食べてないと焦る。好きにしろ。バレット、先に行け。ゼシ、扉開けんのが優先だ。でもこっちは問題ねえ。ソルジャー様が一緒だ。もっとソルジャー見つけたぞ。取り押さえる。もうすぐドカンだ。邪魔するんじゃねえ。バレット、レビューじゃん。あいつらと合流すんだ。早くここから出ねえと。厄介なのが起きちまったぜ。また眠らせれば。消え撃てろ。まだまだ。倒せない相手だ。
覚悟はいい。そこだ。えっ。はっ。えっ。大丈夫かよ。リクメイキメル。そこだ。消えろ。沈め。そっちは任せろ。おう、任しとけ。よっしゃ。おだおだ。行け。そっちか。はい、やっ。仕上げだ。連携しよう。俺の見せ場だ。どけどけ。邪魔見やがれ。これだけでも勝てたな。どうだ。全員いるな。怪我はねえみてえだな。爆発が派手すぎねえか。爆弾はレシピ通りに作ったはず。でも気化した魔法が反応してるのかも。これは町まで行っちまったかもな。町より星だろ。星の命ちょっとは伸びたかな。そうじゃないと困る。さあ外に出よう。ここ八番街でしょ。まだ先っす。よし、先導してくれ。了解っす。
こち漏電してるっすよ。気をつけて。ああ、鉄臭い、錆臭い。新鮮な空気かも。この鼻腔を切り裂く酸っぱい匂いはなんだ？あ、俺か。変な汗いっぱいかいたからな。腹まで揺れたっす。爆発止まらねえな。潰されちまう前に出るぞ。魔鋼濃度、触媒、まさか火薬？ジェシー、後にしようぜ。はあ、お腹がグーグー泣いちゃって。アジトまで我慢してろ。次はお弁当持ってこなくちゃ。ウェッジ、まだ？もう少しっす。あの辺りから出るのがいいっす。じゃあ爆弾仕掛けるから離れて。待ってろよマリン。待ってろよシャワー。セット完了。開いてる開いてる。邪魔者はコッパみじん。さあ行こう。緊急事態発生、緊急事態発生。こちらはジンダカンパニー危機対策本部です。一番魔航路が何者かの攻撃を受け爆破されました。現在も断続的な爆発があり火災が発生しています。一番街および八番街は警戒区域に指定されました。この辺りは建物の倒壊の恐れがあり、瓦礫やガラスが落下する危険があります。8番街に行く。予想以上。こりゃいくらなんでもやりすぎっすね。今さら何。ああその通り。俺たちはこの先ももっともっと魔鋼炉をぶっ壊す。星の命を救うためにな。だよな。覚悟を決めて始めたことだ。まだ始まったばかりっす。俺たちの活動は星を救う。そのために必要な犠牲は払う。ああ星だけじゃねえ、お前らの悲鳴が聞こえるぜ。はっ、上等だ。全部俺が背負ってやる。不安、疑問、悩み事、それから報酬もまとめて俺に送らせろ。うん。でリーダーどうするよ。計画通りだ。全力で逃げる。8番街ステーションから最終に乗り込む。一旦ばらけて貨物車に集合。じゃあ後で。おい、約束の金は。アジトに帰るまで作戦戦だ。トントン
ルジャーならわかるよね。回復待てるよ。当然だ。あげる。助けてもらったお礼。仕事のうちだ。礼はいらない。いいからいいから。おかげで今私はここにいる。生き延びるのは運がいいやつか強いやつだ。あんたがどっちかは知らないけど。しみる。これはもらっておく。使い方は知ってるよね。俺を何だと思ってる。ちゃんと使ってね。じゃ、貨物車で。あの駅前、だって動いてんの？僕たち、死なないよね。
我々の大切な思い出だからな。さてクラウド、お前に頼みがある。この星が死のうとしている。悲鳴も上げず、静かにゆっくりと私たちの星が消えてしまうのだ、クラウド。星が死ねば、このあでやかに燃えるお前の故郷が消えてしまう。息子だけは助けてくれと泣きついた女の声、切り捨てた時の感触さえ消えてしまうんだ。我々をつなぐ絆の喪失は私自身の死よりも耐え難い。なあクラウド、力を貸してくれ。何？簡単なことだ。クラウド、走るんだ。逃げて、生き延びて。ふざけるな！いいぞ、それでいい。私を忘れるな。幻覚か。魔法に近づきすぎたな。さあ、行くぞ。